ダメですね。こんなに減らされんのは納得いかねって。知ってるだろ、俺らが真面目にやってんの。真面目に活動している部活はたくさんあります。だからこそ成績を加味して改めて精査した結果、文化部への配分が少なすぎたと、そういう判断です。瀬川さんもサッカー部次期部長として節約する努力をしてみてください。今の予算でもギリギリなんだよ。だいたい試合の成績だって少しずつ上がってきてるし。その根拠が私たちには見つけられなかったので。まとめてきたら検討するって言いましたよね。用意してないんですか。覚えてろ。先輩見てください。何東京にもこんな景色があるんですね。もういいか、たまにこんな日があっても。お望み通り持ってきてやったぞ。サッカー部のここ数年の活動実績、部員数、もろもろのデータじゃ。どうだ、これでも、ないです。今日中に目を通して検討します。え、回答は明日か明後日で大丈夫かしら。いいの？うん、すごくよくまとまってるわ、この資料。瀬川さんが作ったの？そうだよ。あれ、急に応援でんじゃねえし。瀬川、朝から元気ね。